秋葉原へようこそ。僕たちは日本のビル工場を盛り上げていきたいと思います。ケイシです。エリックです。You said ビル工場。Whoops. 秋葉原へようこそ。僕たちは日本のビル産業を盛り上げていきたいと思います。ケイシです。エリックです。今日は伊勢門屋さんのオイスタースタウトを紹介したいと思います。伊勢門屋っていうビール醸造所は三重県の伊勢市にありますが、1570年に設立されて、で最初はもちろんビールではなくて茶屋だった。お店のお茶のお店だった。で1997年にビール作りも始めました。オイスタースタウトっていうスタイルは、19世紀のイギリスに発明されたらしくて、最初はね、普通にバーでスタウトを飲むときに柿を食べるのが美味しい、なんかいい組み合わせとかっていうことで、そのビールを作っている人たちが柿の殻、シェルってやつをホップと大麦と一緒にビールの最初のやつ、ビール作りの最初のやつに入れた、同時に。それはわざとなんか食べるのも美味しいし、なんか一緒になんか直接ビールに入れようよみたいな感じで始まった。で、こういう伊勢門屋さんのオイスタースタウトは柿丸ごと殻と実と一緒に入れてるみたい。で、さっきはこのビールを紹介した時に伊勢門屋のオイスタースタウト言っちゃったんですけど、本当は伊勢門屋浦村オイスタースタウトっていう正式な名前なんで、その浦村柿が結構有名で美味しいで、それを使っている。その収穫したばっかり柿を焼いて入れるスタートに。最初には焼くみたい。で、サイトに書いてあった。じゃあ飲みましょうか。飲みましょう。じゃあ伊勢門屋浦村オイスタースタウトいただきます。乾杯。乾杯。このビールの影響なのか、僕が喋りすぎるからなのかわかんないけど、ちょっとドライな感じがする。なんか渋いっていうか、前飲んだオイスタースタウト、例えば岩手クラさんのやつだと、あんまり牡蠣の味はしなかった。それ基本だと思う。これもあんまりしないんだけど、微妙にその塩分ってその塩の味がちょっとだけする。そう、ちょっとまあ多分何も言わなかったら塩分があるのは知らないけど、まあ言ったからごめん、ちょっと気づいた。バラしちゃった。悪いことじゃないけど、普通のスタートと微妙に違うんだよね、なんか。で、それは気づくと思うんだけど、柿っては全然思わない。でもちろんスタウトなので、そのローストされた大麦のモルトの味が強いし、柿と一緒に飲むと柿のミルキーな実がこれに合うと思う。まあ俺だったら、多分生の牡蠣とかはあまり一緒に食べたくないけど、牡蠣フライ、そのヘビーなことで合うと思う。のバランスがいいと思う。そうなんだ。誰でも飲んだらまあ好きと思う。これ普通に飲めると思う。ギネスより癖が弱いっていうか、ギネスの方がなんと濃いっていうか、黒蜜みたいな感じで、こっちの方が軽いと思う。で美味しいし、でこれサイトに書いてあったのはこの味について、サイトに書いてあったのは麦芽のスモーク、牡蠣の殻のミネラルの塩分、大麦のロースト感とスタートのわずかな酸味も入っているから、今その渋い感じはもしかしてその酸味かもしれないけど、そこはなんか分かんない、正直。でも美味しい。美味しいね。まあ俺はだいたいエールとかスタウトとかが好きから、これはいいと思う。これも美味しい、ね。これを飲むと伊勢門屋の他のビールを飲んでみたい。それはそうだよね。そのドライの感じが強いし、塩分も美味しいと思う。ご清聴ありがとうございました。もしよろしければ登録ボタンもぜひクリックしてください。あと Twitter もやってます。結構
結構頻繁にわかんない。何が頻繁なのかわかんないけど、よく投稿してる。ぜひ、そっちもフォローしてください。僕たちのイケメンの顔をもうちょっと見たかったら、前のエピソードをぜひ見てください。すいませんですけど、英語だけど、英語だけどしょうがない。しょうがない。そうだね。次の日本語のエピソードは多分あと3週間ぐらいだけど、それによろしくお願いします。乾杯。